電子レンジのチーンって音、あれが一番電気を食ってると思ってません？実は逆なんです。レンジの消費電力は加熱している時が約1000ワット前後でも、チーンの音はただの電子音でほとんど電気を使っていません。しかも意外なのは待機している時、古いレンジだと待機電力が数ワットかかっていて、年間で数百円分も電気を食うことがあるんです。だから節電のコツは、使わない時はコンセントを抜くか、スイッチ付きタップで待機電力をカットすること。あなたの家のレンジ、待機電力チェックしたことありますか？